ピラフが全部ピラフ作ってるっていうおつクソでかくてクソできるチャップはこれか赤いとこ分かりやすいいやなんかやばいやばいやばいお疲れ様です。お疲れ様ですうめえアドワイザー久しぶりに。あやべえ。あ、アドバイザーうまいよね半分当にはやばい。だいぶ口だけど。すき焼き？今日はすき焼きとすき焼きとアヒージョです。いいね。おお、野菜炒めっすね。そうです。フライパンでやんて。とっても美味しそう。キムチ鍋ですね。キムチ鍋。はい。いや、うまそうっすね。どう？うまい。うまい。面白い。これ油だよなこれ後ろに行出るよ。ピラフが全部ピラフ作ってるっていうピラフ
ずあれ気持ち悪いなんか燃えてねえかすごいよね。バイカンなんかさ、何かするにはさ、ちょっと記録が来ないけどさ、あとあれだろ。まあ、家でこれってアニメ見たりできる。